皆さんこんにちは、こんばんは、すみチャンネルです。今日はですね、大口駅シリーズ行ってみたいと思います。こちらですね、クレープのテイクアウトもできるお店ですね。はい、なごみカフェさん、こちらに行ってみましょう。大口駅の西口ですかね、商店街とかある方、そちらからだいたい2分くらい歩いたところに着くんですかね。店内はですね、おしゃれな感じになっております。はい、そして今回はですね、ランチタイムの時間に来ておりますのでですね、こういうセットがメニューがありました。こちらメニューなんですけども、あら、ちょっと娘の顔が映ってましたね。気づかなかったです。3時からですね、こういったデザートプレートというものもですね、ご提供されています。アルコメニューとかもあるんですけどね。はい、そしてですね、子供取り皿が可愛い感じですよね。こちらがですね、セットにしているサラダとオレンジジュースです。そして私が今回お出したのはこちらですね、日替わりパスタなんですけども、チキンとキノコのトマトクリームパスタですね。どうですか、これ美味しそうですよね。はい、そして妻がお出したのはこちらもね、日替わりパスタのエビと小柱のバジルソースパスタですね。生パスタを使用しているみたいですね。麺はね、少し細めの麺になっていますね。ではいただきます。最初にですね、まあ、粉チーズをね、ささっと振りかけて、ささじゃないかな、これな。ささっと振りかけてですね、これから食べてみたんですけれども、もう一言でやっぱ美味しい。そういうふうに思いましたよね。あのね、やっぱりこう 見た目からもわかるかと思うんですけれども、すごいこの、クリームソース、トマトクリームソースのですね、濃厚さですね、感じられるかと思うんですけど、これがね、そのコクがね、すごいありまして、このパスタとですね、よく絡み合ってですね、マッチしてるんですよね。なので本当によく絡まってるので、これ見ていただくと分かるかもしれないんですけども、パスタからなかなか落ちないですよね。なので本当パスタのそのクリームソースの味を直に感じられるような、こんな風な味付けになってましたね。はい、そしてこちらがですね、妻がオーダーした方なんですけど、私ね、あんまりバジルってそんな好きじゃなくて、あんま食べないんですけども、ちょっと食べてみたんですよ。これね、美味しかったですね。本当にこれ美味しいと思えまして、今まで食べたこうバジル系の中で一番美味しいんじゃないかなってぐらい思うくらいな味付けでしたね。正直もしかしたら私これからバジルのパスタとか、あのピザとかそういうのを食べるんじゃないかなっていうようなきっかけをくれた、そんな味付けでしたね。これね、すごい美味しかったですね。バジルの香りがこう鼻から抜けてくるっていうかね、そういう感じもとても良くてですね、非常に美味しかったですね。さあ、そしてですね、また自分の方の、パスタ持ってきたんですけれども、これ見ても分かると思うんですけども、ほんとね、このなんだろう、贅沢にクリームソースをこんだけやってくれているので、やっぱね、余ってしまうなっていうふうに思ったんですよね。もったいないなと思ったんですけれども、これ一緒にですね、パケットをつけてくれていますので、これに乗せて一緒に食べることができる、そんな感じですよね。で、本当はこれ2枚あったんですけども、なんかちょっと娘が食べたかったみたいにですね、1枚普通に食べられてしまったのでね、1枚で食べたんですけども、まあ、それ食べ終わった後もですね、このパスタクリームソースをですね、スプーンでいただきました。とても美味しかったです。そしてこちらがですね、セットのデザートですね。オレンジジュースはね、最初に娘の持ってきてもらったんですね。はい、こちらいちごのミルフィーユのアイスクリーム付きのものなんですけども、盛り付け方がもうまず可愛らしい感じですよね。とても美味しくてですね、娘は最後まで食べてました。はい、ごちそうさまでした。ご視聴ありがとうございました。またお会いしましょう。いやー、美味しかった。おすすめです。